青井翔太。江口拓也。木村良平。菅沼久義。杉山紀明。高橋ひろき。豊永俊幸。野島健二。野島博文。畑野渡。水島貴博。人狼バトル、ライズ&ザ・トゥルース。皆様、人狼バトル、ライズ&ザ・トゥルースにようこそお越しくださいました。私は本日の司会進行を務めさせていただきます、人狼 TLPT のルーサーこと高知慎吾と申します。どうぞ最後までよろしくお願いいたします。さあ、先ほどのかっこいいオープニングムービーを見て期待が高まっていることでしょう。皆さん待ちわびていると思いますので、早速本日戦っていただく出演者の皆さんにご登場いただきます。青井翔太、江口拓也、木村良平、菅沼久義、杉山紀明。よろしくお願いします。高橋ひろき、豊永俊幸、野島健二、野島博文、畑野渡。水島貴博。以上のメンバーで本日の人狼バトルを戦っていただきます。皆様、今一度盛大な拍手をお送りください。ありがとうございます。さあ、ついに始まりました夜の部でございます。幕張メッセイベントホールにて人狼バトルで戦っていただく皆様から、会場の皆様へとご挨拶を一言ずついただきたいと思います。まずは青井翔太さんからお願いします。はい、皆さんこんばんは。たくさんの方に来ていただき本当にありがとうございます。夜の部もですね、頑張って、最後まで生き残りたいなと思っております。楽しい時間を過ごせたらと思っています。よろしくお願いします。お願いいたします。さあ、江口さんお願いします。皆さんこんばんは。江口拓也です。昼の部やってみてやっぱり人狼は最高だなって思いました。夜の部も楽しみたいと思います。よろしくお願いします。さあ、続いて木村さんお願いします。だから夜の部人狼で良かったなってことですか。それはやめろやめろ、待て待て、まだ始まってないよ。待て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 、やめろやめろ。議論はまだですからね。木村良平です。今日はよろしくお願いします。さあ、続いて菅沼さんお願いします。はい、菅沼選手です。皆さんこんばんは。ちょっとね、今気づいたんですけどね、メガネにホコリがね、ここについててすごい気になるで、ふーってやっていいですかね。ふーってやってください。取れません。2時間頑張ります。よろしくお願いします。
さあ続いて杉山さんお願いします。はい、皆さんこんにちは、杉山のりゆきです。夜の部門頑張っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。お願いいたします。さあ続いて高橋さんお願いします。どうも、高橋ひろきと申します。もろもろありまして体が冷え冷えです。夜は汗かいていきたいと思いますので、よろしくお願いします。お願いいたします。さあ続いて豊永さんお願いします。はい、皆さんこんばんは。昼の部来たよっていう人。すごい、夜の部からだよっていう人。あ、でも半分半分ぐらいですかね。昼の部もいろいろありましたよ。夜の部もいろいろあると思います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ続いて野島健二さんお願いします。はい、野島健二というものです。皆さんこんばんは。はい、昼の部はですね、人に嫌われてしまうことが多かったので、取れた誇り、うん、すいません、野次健さん、今ちょっと菅沼さんがメガネをふーってやってる。全然取れないごめんなさい、喋ってる裏で。ちょっと誰かメガネ拭き持ってきて。あの、僕のカバンの中でメガネ拭きを持っている方いっぱいいるわい。なんとかします。なんとかします。なんとかします。というわけで、メガネが気がかりな今日この頃でございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さあ続きまして、野島博文さんお願いします。はい、皆さんこんばんは。昼の部のみならず、DVD の収録の時から、弟のケンジに非常に攻撃的な態度を取られているんですが、なんと今日始まる直前、楽屋の方で兄弟仲良く行こうよって言ってきたんだ。やっと普通にゲームが楽しめると思います今日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ続いて畑野さんお願いします。はい、畑野渡です。皆さんこんばんは。ありがとうございます。マネージャーからあと1回だけだから、あと1回だけ人狼ゲームやってって頼み込まれて、本日ここにやってまいりました。81プロデュース畑野渡です。よろしくお願いいたします。お願いいたします。さあ最後、水島さんお願いいたします。はい、皆さんこんばんは。一度でいいから青井翔太君みたいにキャーって言われたいんで、もう一回名乗っていいですか。お、こんばんは、水島貴博です。そっちですけど、もう思い残すことはないよ。噛んじゃった噛んじゃった。もう思い残すことは本当にありません。平和に生きていきたいと思います。ありがとうございました。よろしくお願いします。終わるみたいになっちゃった。よろしくお願いいたします。それで間違えちゃった。よろしくお願いします、はい。というわけでこのメンバーが揃うのは、4月に発売された第4弾以来ということで、その際にはですね、安本さんもいらっしゃったんですけれども、うん、今回は、ここには来れないということですが、ナレーションの方で、今回参加していただきました。ありがとうございます。喋るよ、ね、ありがとうございます。もう本当にさっき豊永さんの質問でもあったんですけど、昼見た方すごいたくさんいらっしゃる。もう僕は応援していいですか。おわ、すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。そんなに僕らが疑心暗鬼になるとこ見たいですか。見たいって言っちゃった。見たいんだ。見たいのか。でもね、畑野さんも最後のあと1回だからって言いつつも、ちょっとずつ楽しくなってきてるんじゃないですか。いや、もう本当ゲームは楽しいんですよ最後の1回だからっていう話は昼も聞いたんですけど、夜の時のテンションの方がね、やっぱり嬉しそうでしたねちょっと楽しそうにしてましたね。いやいや、楽しみたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。まあ、楽しむ姿を見せられるのも追放されなければの話ですので、皆様には頑張って生き残っていただきたいなと思います。ということで今回も皆さんには人狼バトルで戦っていただきますので、知力の限りを尽くしてください。お願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあまずは人狼バトルの基本ルールを確認したいと思いますが、今回の人狼バトルライズ&ザ・トゥルースにも今までの DVD と同様に設定がございます。その設定、なんと今回はルール説明と一緒にここにいる皆様の朗読ドラマでお届けしたいと思います。それでは皆様ご準備の方お願いいたします。かしこまり。いいよ、やろ。それでは
出演者の皆さんによる人狼バトルライズ&ザ・トゥルースオープニング朗読ドラマスタートです。はあ、道を間違えたか。さっきの分かれ道逆方向だったかもな。大丈夫ですか旗の王子。国王様からの緊急招集に間に合わなかったら僕何のためにここまで来たのか。冗談だよ青い王子。もうすぐ城が見えてくるはずだから慌てんなって。よかった、途中で会えなかったら僕迷子になってました。どっからどう見たって迷子だったぜ。でもいくら緊急とはいえ各王子を一人で出歩かせるなんて危ないよな。仕方ないですよ。国王様が各地を統治させている王子たちの中から新国王にふさわしい人物を決めるための試練ですから。でも怖いですよね、もし山賊にでも襲われたら。し囲まれてる。おい隠れてないで姿を見せろ。おやおや、もうこんなところまで来ちゃったんですかね。命が惜しければ立ち去れ、さもなくば。さもなくば。いっそのことみんなで帰ろうか。みんな？その声は？もう、脅かそうって言った本人がネタバレすんなよ。久しぶり、元気そうだね。菅沼王子、木村王子脅かしやがって。そして僕が江口王子です。だから僕はやめようって言ったんですよ。こんなことはもうやはりみんなも向かっていたんだな。ああ各地の統治の任についていた11人の王子全員が向かってるはずだ。ここに5人ってことはあと6人か。まるで同窓会だな。久々に朝まで飲み明かそうじゃないか。その声出なかったんだな、もうな。早かったな。新国王を継承するための試練だってことを忘れてるんじゃないか、もう。バレるな。そろそろ鐘の音が聞こえる時間だが。お聞こえてきた。時間がない。これ以上お前らに付き合ってたら遅刻しまう。さっさと行くぜ。あ、待って。もうすぐ刻限だけどまだ3人しか来ていない。どうしよっか。お兄ちゃん。そうですね、ケンジ。王子つけてよ。今はライバルが減ってよかったって考えておきましょうか。何を薄情な、野島王子。彼らにもしものことがあったらとは考えないのですか。おや、杉山王子は薄情とおっしゃる。どんな事情があれ、約束の時間も守れないような男を新国王候補に残す方が情が薄いと思いませんか。あ、なるほど、なるほど。戦いはすでに始まってるわけだ。野島王子、ちゃんと聞いてましたか。あ、うん。それは奇弁というものです。それに最近巷では恐ろしい化け物が。おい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 、やれやれ、間に合った。ん？クッププププププ途中で豊永王子がリスに絡まれてしまってな。絡まれてたのはお前だ。あ、多分高橋王子、多分水島王子、多分豊永王子。遅かったですね。 めちゃめちゃ多分ですね。あ、何にしても無事でよかったです。もし人狼に襲われていたらどうなっていたことか。人狼。人間に化けた狼が夜ごと本性を現して誰かを食い殺すっていう噂の。
しょ、やめほしょ、人道なんて歌きっぱなっちゃってんだ。あら、今喋ったの？水島王子、何を言ってるかよくわからないですけども、これはおとぎ話でも伝説でもないんですよ。私の統治下にあった3つの村を人狼に滅ぼされてしまいました。うむ、うちも同じだ。人間に化けた奴の正体をつかめず、まだ解決していない。この機会を見過ごすわけにはいかないな。何らかの手を打たないと。誰が誰だかさっぱりわからない。本当ですよ。まあ、一つ心当たりがある。以前に国王様にのみ人狼と戦う方法が言い伝えられていると聞いたことがあります。その方法が分かれば。それは本当ですか？その情報は本当だよ。俺も聞いたことがある。あ、メガネの汚い菅沼王子。待たせたな、みんな。ごめんなさい、遅くなって。だから何言ってるか分からない。これで11人揃ったなと言っている。あ、そうか。ありがとう。ああ、まったく、どいつもこいつも全然変わってないようだな。さて、感動の再会を祝して乾杯といこうと思ったけど、もう鐘が鳴っちゃったの。お前らいい加減にしろってことだな、これはきっとな。わかるよ。わかるわかる。まあ、休校を温めるのは後にしましょう。当然ですね。謁見の間で国王様がお待ちになられています。バカな、この中に人狼が紛れ込んでいるだと。これでは新国王を決めるどころの騒ぎじゃないぞ。なんとかしないとな。ねえ、みんなはあの頃と同じみんなだよね。人狼が紛れてるなんて信じられないよ。ええ、ですがそれは仕方ありません。その変化見破ることはあたわず、人狼の変化は完璧ですから。見分ける方法はないのかと言っている。この国には…この国には人狼と戦う方法があるって言ってたんだ。その方法なら人狼を倒せるんじゃないのか。なんか新しいキャラが加わってないか。ですね。まあそれがこれだったんですよ。まさか魔法と人狼の習性を利用して五分五分のゲームに持ち込むとはよく考えたものです。疑われると面倒くさいから普通に戻ろう。俺たちが人狼を見破り追放できれば国を守ることができる。で、逆に人狼が勝ってしまうと、ほら、俺たちは食い殺されて、な、国が早く喋れよ。国が奴らのものになってしまうってことだよね、お兄ちゃん。この勝負、絶対に負けることは許されないな。もう一度確認しておこう。戦いの目的はこの11人の中から2匹の人狼を探すことだ。昼間はみんなで話し合って、時間が来たら疑わしい奴を1人追放、つまり牢屋に入れる。夜は人狼たちが誰か1人を襲って追放する。それを繰り返して人狼を2匹とも追放できたら人間の勝ちだ。それよりも早く人間を減らして残っている人狼の数と同じかそれよりも少なくしたら人狼の勝ち。人間の中には3人の能力者、預言者とボディーガードとハンターがいます。しかも人狼に味方している裏切り者も一人いるんだろう。厄介だな。普通に戻るって言ったじゃねえか。人狼と裏切り者はお互いの正体に気づいてないらしいけどな。ああ、人間は追放されたとしても、残った味方が勝てば国は救われ、人間側は勝利することができる。俺様は絶対に追放されないんだろうが、もし貴様らの追放が決まったら、残った者たちの思いの丈を伝えていけ。とにかく絶対に勝つと言っている。
時間だ。戦いを始めよう。だいぶ押したな。水島王子から順に。ダメだ、水島王子はダメだ。一人ずつ覚悟の言葉を聞かせてくれ。あたら王子。あいつ最後だ。喋らせろよ。第一も小一も駆逐してやるから覚悟しておけよ。どうやら水島王子はすでに何かに侵されているよ。ジンネズミだよ。まあとにかく俺を信じてついてこい。お前らのことを守ってやるからよ。以上だ。俺はとにかく昼の取れ高がないので、魔王かよ魔王。なんとかして最後まで生き残るぞ。見ておれよ。魔界から来てるぞ。この国魔物多いな。そうだな、昼の部の戦いの辛さ、そしてこの後の人狼ゲームの辛さを考えて、みんな一生懸命ここではしゃいでるんだろうなと思うと心が悲しくなるな。バレちゃうね。楽しんでこうぜ。バラすんじゃないよ。絶対に生き残れと前世の記憶が言っている。頑張って生き残りたいと思う。ここにいる全ての王子様と王国の皆様にたくさん守ってもらおう。俺は人を信じることの尊さを知っている。みんなで人狼追放しよう。ト畑の王子は言っている。俺様。何も考えてなかったけど俺だって頑張るよ。好きな言葉は情熱だよ。長年の因縁を払拭して兄弟仲良く頑張るぞ。今回こそ生き残ってみせる。何の？今まで僕は人を疑い兄を退け生きてきました。だがしかしそこには悲しみしか生まれなかった。だから僕は信じてみようと思う。信じたその先に生まれるものには素直に受け止められると思うから。だからお兄ちゃん、一緒に力を合わせて頑張ろう。おう。人狼バトル、ライズ&ザ・トゥルース。人狼 VS 王子。皆さん、今回の世界観分かりましたか？分かりましたか？大丈夫ですか？分かりました。ありがとうございます。そう、今回は人狼 VS 王子ということで、ここに集められたのは、若干平均年齢が低い王子たちと、魔王と小動物という形でございましたけれども、はい、その11人で、次の国王を決める戦いをやるわけですね。その選定を見守る皆さんはこの国の国民というわけでございます。皆様の力をお借りすることがあるかもしれませんので、その時はぜひご協力をお願いいたします。それでは、先ほどルールについて軽く触れていましたが、人狼ゲームに触れるのが初めてという方もたくさんいらっしゃると思いますので、改めて細かなルールを VTR でご覧いただきましょう。それでは皆様、
ステージにご注目ください。人狼バトルは味方になりすました嘘つきを会話で見つけ出すゲームです。人間たちは2匹の人狼を追放しなければなりません。追放できるのは1日に1人、日暮れ前に多数決で決定します。夜になると誰か1人が人狼に襲われ、翌朝追放されてしまいます。追放された人の正体は決着がつくまで分かりません。こうして昼と夜を繰り返すうちに人間の数は減っていきます。何人が追放されても人狼を2匹とも追放したら人間の勝ち。それよりも早く人間たちを追放して人狼より人間の数を少なくしたら人狼の勝ち。人狼はお互いを人狼だと知っているので仲間をかばったり嘘で推理をミスリードできます。一方人間には能力者3名と裏切り者がいます。予言者は怪しいと思った相手の正体を夜に見抜くことができます。ただし今回はあらかじめ人狼ではない者一人を教えてもらえていません。予言者が分かるのは人狼か人間かだけ。能力者や裏切り者かどうかは分かりません。ボディーガードは夜に選んだ誰か1名を翌朝まで人知れず人狼から守ります。人狼のターゲットをボディーガードが守った場合、人狼は誰も追放できません。ただしボディーガードは自分自身および2夜連続で同じ人を守れません。ハンターは自分が追放になるとき誰か1名を道連れにします。投票で追放になっても人狼に追放させられてもハンターは誰か1名を道連れにします。ただしハンターの追放で人狼が勝利する場合は何もできません。そして裏切り者は人狼を勝たせるために行動します。裏切り者は特別な能力を持っていませんが死を恐れずどんな嘘でもつくことができます。なぜなら自分の死で人間が1名減ればその分人狼の勝利に近づくからです。人狼と裏切り者は味方同士でもお互いの正体を知りません。11名の内訳はご覧の通り。役職はランダムに決められるので自分以外の誰がどの役割なのか分かりません。でもどの役割が何人いるのか知っているのでそれがヒントになります。人狼を全て追放し人間が勝つのでしょうか。人間を騙し寄せ人狼が勝つのでしょうか。それはまだ誰にも分かりません。さあ皆さん、今回の人狼バトルのルール分かりましたでしょうか。分かったという方大きくライト振ってください。ありがとうございます。素晴らしいです。さあそれでは本日戦っていただく出演者の皆様に再度ご登場いただきましょう。どうぞ前の方にお並びください。さあここにいる11名の方々にはすでにカードが配られ役職が決定しています。基本的なルールは昼の部と同じですが、昼の部と少し違うところが2点ございます。まずは予言者。予言者は昼の部ではあらかじめ人間を1人知っていたんですが今回は知らされておりません。そして昼の部とは違いハンターという役職が入っております。この役職がゲームにどう影響してくるのかをその辺も楽しみに見てください。それでは出演者の皆様、後ろにある11脚の椅子、好きな椅子にお座りください。どうぞ。さあ、この椅子選びも非常に重要でございます。やはり真ん中は残る。
いて座らねえのかよ。まだそのキャラやる。ピピピ王子がいる。ピピピ王子。ピピピ王子。さあ、というわけで座席が決まったところで皆さん、この席順のままゲームを進めていただきたいと思います。今回の人狼バトルから新たなルールを一つ追加いたしました。皆さん、こちらのライトお持ちでしょうか。さあ、今回追加されたルールはこちら、国民の声でございます。先ほども申しました、皆さんのご協力が必要な場面が来るかもしれません。議論の中でちょっと俺たちでは誰が怪しいかわからないっていう時に、ね、みんな誰が怪しいと思うという質問をされます。その時はここの11人にはそれぞれ担当カラーがありますので、今一番怪しいと思う人の色を上に振っていただけると、皆さんはそれを参考にしながら戦うという形になります。このシステムは1ゲームにつき2回までしか使用することができません。まあ使わなくても1回でも2回でもそれは皆さんの自由ということになります。はい、それでは一度練習してみましょう。もうオープニングで登場してきた時点からすでに皆様にはカードは配られておりますので、ここまでの言動、ここまでの、挙動、それで怪しい点があったと思う方の色を皆さん準備してください。いや、怪しい人だらけでしたけど、白いですね。白多いな。おいおい、何言ってんだよ。ピピピ王子。何から、ピピピ王子だからだよ。ピピピの王子。ピピピ。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にまあこれはあの初日水島さんで頑張っていただくということで。いや、そうですね。この疑いを晴らすべく、何その目。疑いの目だよ。疑いの目か、疑いの目かよ。すごいですね、大中さん、今野島兄弟に挟まれている形に、ね、すごいこの席なってますね。でも右見ても左見ても野島じゃねえかよ。もうオセロだったら野島になってくる。水島がパカッてね。野島。さあ、この疑いを晴らすチャンス、まず最初のチャンスがございます。ここから一番左のね、江口さんから順に、自己紹介と自分は人狼ではないという宣言をしてもらいます。力強い宣言があれば信じてもらえるかもしれませんよ。それでは江口さんからお願いいたします。はい、江口拓也です。あの、本当に昼の部は何もできずにやられたので、今回は村人のために尽力を尽くしたいと思います。よろしくお願いします。私は人狼ではございません。では続いて菅沼さん、お願いします。はい、菅沼久義です。よろしくお願いいたします。お客様にアピールしつつもね、こっちにもアピールをしなきゃいけないというね、まあね、お昼の会見ていただけたらね、分かると思うんですけども、私も、誠実をね、売りにね、モットーにやっておりますので、ぜひとも私の意見を聞いていただけると嬉しいなと思っております。私はもちろん人狼ではありません。よろしくお願いします。はい、僕はですね、お昼の会が実はあの、あ、これ DVD 見るかもしれないから言わない方がいいか、ちょっとね、やめます。とにかくですね、今回はなんと気楽に、村のために尽くせばいいんだろうなと、そういう次第でございますのでね、皆さん温かい気持ちですね、あの紫色は決してつけずにですね、最後までお付き合いいただけたら幸いでございます。よろしくお願いいたします。杉山紀之です。最後まで頑張っていけるように、あの一生懸命参加したいと思います。私は人狼ではありません。よろしくお願いします。はい、ねDVD があって、昼の部があって、この夜の部、やっと弟であるケンジと仲良くやれるので、最初に殺される心配もなく、追放される心配もなく、じっくりとゲームを楽しみたいと思います。私は人狼ではございません。よろしくお願いします。大丈夫ですか。喋る前に笑いが出るってすごいな。皆さんご存知の通り、私は人間です。人狼ではございません。私を疑ってもいいことなんて一つもないんですよ、世の中は。だからその目で、まだ始まってないんだからね。野島兄弟やめてよ、ほんとそれ。違うんだから。違うの。
もうかわいい。では野島健二さん、はい、お願いします。はい、いいんですね。俺を疑いながら喋らないで。ただの弟です。私は人狼ではありません。なので、じっくりとですね、楽しみつつもこの国を、守っていきたいと思いますので、皆様清き一票、一票いらないんだ。一票いらないので、もらうと追放されちゃいます。分かりました。よろしくお願いいたします。はい、畑野渉です。最初にこのお客さんの前でこうプレイをするっていうのがどのぐらいのなんか難しいことなのかなと思ったんですけども、お昼にねやらせてもらって、こうなんか力強さというか皆さんの応援がすごいパワーになったななんて思います。ぜひこの夜の部もですね、みんなで力を合わせて人狼を追い返したいなと、そんな風に思っております。私は人狼ではございません。はい、豊永俊之でございます。DVD の時にはね、一度、ちょっといろいろありまして、でもね、意外とこう僕人間としてのこう推理だったりとか、洞察力だったりとか、そういうものをちょっと、俺人狼もしかして人間が向いてるかもしれないってちょっと思い始めているところですので、その、推理力を今回も遺憾なく発揮できるように、尽力したいと思います。もちろん私は人狼ではございません。人間です。よろしくお願いします。はい、今日は、まあ、夜の部も皆さんと一緒に楽しく、この人狼ゲームやれたらいいなと思うんですけど、もう本当にただならぬ、こう緊張感の中、皆さんと一緒にこう推理とかしていけたらいいなというふうに思いますので、皆さんの力添えもぜひよろしくお願いいたします。私は、人間です。カメラを探さない、カメラ。人間です。よろしくお願いします。はい、はい、私は人狼ではありません。ゲームに参加したいです。イエーイ。それは本当にイエーイ。はい、そうなんですね。割とさ、ごめんなさいね、DVD の方、あと夜だけの方、さっきも割と早めにひょっとしてと思ってたのが当たってたんで、ぜひとも2日目以降もよろしくお願いします。お、頼もしい。頼もしい。くしくも両端がね、昼も見た方は分かるかと思いますが、両端が本当だ、頑張りたいという意欲がひしひしと伝わってくる形でございます。お願いしますよ。さあ、泣いても笑っても人狼バトルライズ&ザ・トゥルース夜の部、この日夜の部で最後となりますので、皆様悔いのなきを戦ってください。それでは人狼バトルスタートです。お願いします。よろしくお願いします。お願いいたします。どこ見てんのよ。カメラさん全然拾ってくんないし。映ってなかったよ。ずっと見ててくれたから。あ、今拾ってる。今拾われてる。はい、来た。で、上手の方、上手の方、反対側の方は、反対側の方も、はい、来た。って言ってもう始まってるんですよね。はい、これ、そう、時間もたりません。時間がもうね。そうね。はいはい。さて、国民は言ってましたけど。ああ、確かに一番まずそこに行かない。国民いけないですよね。パフォーマンスじゃないですか、あれは。あれがパフォーマンス？え？すみません、あれが面白いと思ってやったんですか？まただ。ええ。揺るぎなく面白いと思ってやりました。はい、そこら辺がやっぱり僕らこう人前に出て何かをする時のプロフェッショナル、プロ根性を感じますよね。そうですね。褒めてんだか落としてんだか、どっちか。マジで兄弟に挟まれるってみんなやってみ。あすごい嫌だよ。でもちょっと思ったのは、野島さん兄弟が、あ、三兄弟、三人兄弟、俺なってないよ、三島さんが野島さん兄弟、そういう意味じゃない、同時そういう意味じゃない、そういう意味じゃない、野島さんって継承をつけたら三兄弟になっちゃったんですけど、お二方が結託しますっていうのを言ってた時に、うん、俺ちょっとだけ引っかかったのは、うん、逆に人狼、二人が人狼だった場合ってちょっと思っちゃった。ちょっとそれを思った。いや、それは思われちゃうかもなとは思ったけど。そうですよね。でもね、信じることの大切さを見せてあげます。言えば言うほどなんだよな。信じらんないんだよ、それが。怖いな、そうだったら怖いな。そうだとしたらもう騙されきっちゃいそうな気がする。
最後まで、うん、確かに、まあ、もっとそれよりもこう、まあ、物理的な部分でね、ここ最後真ん中立たなきゃいけないわけじゃないですか、はい、でカメラが抜くわけじゃないですか、絶対真ん中って邪魔になるんですよ。そうですね。ああ、はい、うん、どっちに、え、おお、どっちを選ぶのかって話ですか。どっちに、ちょっと待ってください、そういう意味での邪魔者を追放しようって話です、ここを開けろってこと撮影の邪魔になる。ここを開けるってことカメラワーク的イベントとしてのして、そう、さっきはだってこれわちゃわちゃは俺の椅子のところにはけたでしょ、うん、そうだね。だ今回どうするかっていう、そうです、どうするか考えます。でも最初にいなくなったらそこ開くんだけどね。そう、ああ楽だね楽で、ああじゃないよ、あーじゃない。皆さん分かりますか、人狼とか裏切り者っていうのはこういう関係ない話で時間を消費させようとするもんなんですよ。誰ですかね。俺は振られてんの全部どっちかというとこの兄弟で振られてんだから、か怪しみはちょっと増すよそれだったら。もし今大中氏が、人間ということであれば、うん、はい、うまいこと今はあの退場させられるように人狼にリードされて、この場がリードされているっていうことにもなるから、 その前の発言をしたのは今賢治と陽平っていうこと状態に今なってる、うんうん、お、え、俺今ちっちゃかめっちゃかにしてるのは俺大中さんだと思って言ってないんですよ、うんうんうん、野島兄弟と乗った人っていう意味で言ったんで。ああなるほどね、あ、そうですね、そうですね、僕でも楽しいから乗っかってるだけなんだよね、うん、それなんですよ、きっとそうなんじゃないかな、そう、きっとそう、きっとそうなんですよねそれはわかるよ、わかる、すごくわかります。まあでもちょっとやっぱり最初に聞いておきたいことは、ね、はい、畑野さんは人狼ですか。あれ、そんなこと今のそんなこと急に聞きちゃダメだよそういうセンシティブな話はさ、畑野さん、そんな急にそういうゲームです。違うんです、あのそういうゲームです、畑野さん皆さん違うんです、畑野君席変わる、これ違うんです、今のちょっとあの、いや一言も喋ってなかったから、そうだったね、ちょっと言ってみようかなと思って、うん、ちょっと息が苦しくてよだれ出ちゃったでもあの畑野さんよだれ出ちゃったじゃないですか、本当本当でも信じてくださいあの本当にあの人類の未来のために僕を生かしてくださいなるほどなるほど、僕ねこれこの人狼ゲーム生涯最後の人狼ゲームかもしれないんですよそんなこと言わないで、本当に生涯そういう約束で出てんの、え、畑野さん、なるべく長くいたい、畑野さん、みんなとゲームをやっていたい、こう国民のためにあの王子の時にみんなこの国民よって言った後にすごい瞬きが言った後の下の瞬きが激しかったんで、ちょっと本当すごい、まあ、気合が入ってるんだなと思ったんですけれども、さすが、ね、僕も同意します。畑野さんはあのこういうなんか素直なね、あの人となりでいらっしゃるのに、うん、冒頭のコメントが大変しっかりしてらっしゃった、はあ、実はこのゲーム直前で弾いてるわけじゃなくて楽屋にうちに弾いてるんで、はい、だいぶ固めてきてるんじゃないかなっていう印象を僕も持ちました。あ、なるほど、ちょっと時間ありましたからね、確かにちょっと時間ありました。杉山さんはどうですか今印象で、はい、この中で、まあ、最初の夜なんで、ちょっとなんかあの、うん、大中の一連の下りが単なるパフォーマンスなのか何かしらまた役職持ちなのかってところを読みあぐねてて、なんかそのパフォーマンスだったらそのままね、こうみんなでバラ渡しちゃうのもなんか危ないなっていうのもあるんだけど、他にネタがなと思って今いるんですけどね、うん、パフォーマンス、でも初めのあのラインナップした挨拶の時に、うん、人間ですって言ってて、そして今日は楽しみますって言って、勝ちますとか頑張りますじゃなくて楽しみますって言ってるなって、なんとなくそれ割と他の人も言ってません？あ、本当？そうですよ、頑張りますとかが多い中で、そうなんか特筆して楽しみますって言ってたのがなんか、あ、人間なのかなって勝手に。そうです、人間です、人間、そう、楽しめるってことは、うん、そう、気が楽なので、うん、人間ってことですよ、うん、なるほど、うん、ずっと見ていた翔太はどうですか。そうですね、僕隣がすごくこう怖いんです、いつも大丈夫だよ、そんなあのそういう大丈夫だよって食ったりはしないから、そういう意味じゃなくて大丈夫、昼の部の時も言ったんですけど、うんうんうん、隣に座っている毎回今完璧に僕の隣いつも豊永さんいるんです、うん、でさっきもそうだったね、そうで、うん、さっきはもしかしたら違ったかもしれないですけど、
隣にいると少し気づきづらいんです。隣のあんま顔が見れないから、そこをちょっと皆さんこう考えてこう遠くの人だけじゃなくて隣を見た方がいいかもしれないです。なるほど。あと、うん、あとちなみに僕あの村人なんです。あの王子じゃねえのか。あ、王子じゃないの。王子って言いたいとこですけど、うん、僕何の 役職もない村人なんで、うんうん、今回追放避けといてもらってもいいですか。あのみんなそのためにディベートしてる。そう、そのために今ディスカッションしてる。うんって言えないよね。あのだって役職持ちも役職持ちじゃないのがもう今決定したじゃないですか。いやそれも分からないよ。葵くんの中ではね。そう、まだ決定はしてない。だからただの村人なんで、ただの村人よりは役職を殺した方がいいと思うんですよ。え、誰がお姫様連れてきたの。そうだね。これ別の役職が紛れ込んでる可能性あるね。だから、あの普通の村人は後でも追放できるんで、その間に僕はちゃんと推理をしようと思うんで、今日はやめといてもらってもいいですか。これ完全に人狼に向けた裏切り者の発言ですよね。そんなことないよ。あの裏切り者だったら最初にこう追放されようとなんてしないと思うよ。なんかちょっといつもと違うね。そ, ね、そうですね、ちょっといつもの翔とか変わったとか、ね、そうだね、キャラがちゃんとしてたよね。キャラが、ね、キャラが変わっちゃったという。急にキャラ変わっちゃった感じですね。とりあえずじゃあ葵くんはほったらかしとくってことだ。そう、それです。ほったらかしといてくださいってことです。でもそれがもし裏切り者だとしたら、うん、もうまんまと手のひらで転がされたって話になっちゃうし、うん、もし裏切り者なのだとすれば、今までの僕たちの議論の中で確信についたところがあったっていうところでもあるんだよね。うん、だって。うん、今絶対よく分かってないでうんって言ったでしょ。議論時間残り1分、うん、残り1分です。一応僕はこの後も推理は頑張るつもりなんですけど、あの本当に役職がない村人だってことを言っておきます。生き残るためにね。トシコはえ、トシコ俺、うん、いや俺もちょっとこの葵くんの口数の多さちょっとどうなんだろうっていうのを思いつつ、あとはまあ僕は単純にあの畑野さんの隣で畑野さんの顔を近くで見たかったっていう理由があって。もう今の顔がまたすでに、ええ、座らせていただいたんで。つまんない顔ですが、いやあの本当に。なんであの初日は僕はもう畑野さんよろしくお願いしますっていう感じではありました。よろしくお願いします。ただなんかでもやっぱ葵くんのこれはちょっとね、あの裏切り者だった場合の可能性と、うん、あと人狼だった場合の可能性をちょっと今考えてたんですよ。え、うんうん、村人だっていう可能性は。議論時間終了。投票の時間となりました。投票の順番は任意です。お一人ずつテーブルのバラを人狼だと思う人に渡してください。ああ、まあ結構私今場を乱してしまったんで一番先に行くんですけれども、うん、はい、ちょっといいですか、前ちょっと出て。顔見て決めんの。それ何、好みの顔誰だろうなみたいな、そういうこと。ちょっとこう純粋さを一回こう疑ってみようかななんて。ありがとうございます。はい、あ、いいですか。いや、翔太は正直ものすごく引っかかってるんだけど、言った手前、あと、ファンの方もぜひ見たいだろうから。お、あ、見れた。今です、今です、カメラさん、今です。見てあげて。よかった、撮れたか OK です。そんな見たいからとか、そんな理由で。ありがとうございます。いや、やめてください、本当ドキドキしちゃうんで。本当お願いします。わかんねえな、本当。冒頭のおふざけは、うん、まあ僕あのふざけた、ま、流れから来ちゃったから、それ引きずってたんだろうなで考えないことにしました。
その上で僕は時間の無駄遣いをする人は怪しいですよっていう話を散々した上で、あのボケは俺は責任払いかなと。反抗的な目だな。お、なんかね。そうですね。僕はそうですね。翔太はまあもう怪しいのは確実なんですけれども。マジかい。やっぱりどうしても今のところ兄弟の絆が気になってて、それがどうなのかをちょっと見たい。なるほど。そう考えると僕もそれが引っかかるんです。で、まあ、この兄弟がもし両方、ね、まあ、こう額面的にね捉えて2人だとしたら、まあ、どっちかが人狼だったらって思っちゃいますよね。って思うと、まあでもちょっとそれが決め手的には書くので、まあと言いながらもこうアンドフの人に判断を委ねるという意味でただ散らすだけなんで申し訳ないんですけど、まあ僕は洞察力もないんでね。いえいえ、じゃあ私からさっきあの葵くんの言葉に隣の人に目を向けるっていう、僕あのトッシーの方はよく見てたんですけども、実はこっち側をちょっと見れていなかったんですけども、やっぱり敵になったら怖いなというところで、ケンジさんお願いいたします。私？僕はもう本当にもう本当些細なことです。まあ、メンタリズム的なところになる気がするんですけど、メンタリズム？野次元さんが一番最初自己紹介一人一人やってた時の野次元さんのご挨拶してた時にしきりにここの裾をずっとこうやってやってたんですね、うん、野次元さんが。そう、人間ですって言ってる時のこの仕草ってもっと誠実、あの嘘をついてない本当のこと言ってたらもっと割と野次元さんだったらブラーンとしてるかなっていう気がして。超見てる野次元さん、すいません。超見てる。あのね、僕ここに自分のバッジをつけてるんですよ。はい、これをずっとどうしてこれ裏側につけちゃってほっとくと裏側になっちゃうからなんで裏側そういう理由だったえ、ちょっとそういう理由だとしたら俺の今のなんかちょっとかっこいい良さげなシーンをちょっと返してもらっていいですか。そのなかったことに恥ずかしい、恥ずかしいわ。俺たちね、 DVD ではカットされてるよ。だからあのちゃんと前に向くように努力したのがあだとなりました。私マジか、はい、人間だったのにな。なのでもうすでに3本もらっちゃってるので、なんとなくこうもう自分の生命が危ぶまれているのですが、僕でも初めからこの今日この人さっきより震えが少ないなと思って、なんか腹決めてんのかなみたいなところがありまして、おおすごい腹が座ってる感がある方が隣にいらっしゃった。うわマジか、よかった。あと近くで見たかった僕自身はもう最初からのずっと大中くんの目を見ていたんで大中くんなんですけど、さっきのやっぱ翔太くんのね言動があまりにもおかしかったっていうのですっごい悩んでるんですけど、でもこの22もうちょっと大中くんは見ようかなというかね。で22、あ3なんだ。そうなの、お兄ちゃん、まあ、でも後の人には任せるということで決選投票も見たいし、うわまあ、さっき話した通り大中の件はさっき木村君が言ったみたいにパフォーマンスの流れなのかなっていう気もして、その中で言うと葵君とあと気になったのが畑野君が結構さっき江口君に指摘された時に、まあ、確かにいつも動揺はするんだけども否定の仕方がなんか違ったような、なんかいつもと違ったような気がしたのでちょっとその辺をもう一度聞いてみたいなと思ったので俺 DVD 買う33絶対買う。33だったら3にして話を聞いた方がいい気がするよね。はい、じゃあそうしよう、333でこんなはずじゃん。投票の結果、菅沼さんが1票、野島博文さんが1票、
野島健二さんが3票、畑野さんが3票、そして葵さんが3票、最多得票が3票で3名様いらっしゃいます。この後決選投票を行いますので、3票獲得した野島健二さん、畑野さん、葵さんはその場に立って最後の弁明をお願いいたします。お好きな方からお願いいたします。いいですか。早い。昼一回やって夜ですが、様子が違うということでご指摘をいただきました畑野航です。当然です。死ねない理由があるからです。皆さんよく考えてください。僕らの未来を守りましょう。僕、一つ残念なことがありまして、2票、あ、僕3票、2票の時にきっと今日は兄弟力合わせて頑張ろうっていう話をしてたので、兄はこっちに入れて、僕を助けてくれるかなと思ったけど、そんなことはなかったなというお兄ちゃんめっちゃ笑ってるじゃん。ただ悲しみが生まれてる。ただその悲しみだけでいっぱいです。ちょっとそれ家でやってくれませんかね。悲しすぎる。僕はただのしがない人間なだけなんです。はい、もっと未来を楽しみたいです。よろしくお願いいたします。はいはい、じゃあ散々怪しまれている僕ですけれども、はい、今畑野さんがやっぱ死ねない理由があるからですとおっしゃられたからには、まあ役職を持ってない僕はちょっとね、ここに残るあれが必要がもしかしたらなくなっちゃうかもしれないんですが、今投票のところを、まあ、皆さんを見ていて少し不自然に思ったことがあるので、もし生き残るのであれば、まあ、その答えを聞いていただいてからまたバラを渡していただいてもいいんじゃないかなというふうに思います。まあ生き残りたいだけなんですけどね。はい、ということで僕は人狼でも、暴れん坊、暴れ、なんだっけ、裏切り者、裏切り者でも暴れん坊って暴れん坊になっちゃう、暴れん坊でもありません。それではお三方は前にお進みください。それでは残った皆様で一斉に投票をしていただきます。心の決まった方から手を挙げてください。さあ皆さん心が決まったようなので参りましょう。3、2、1、どうぞ。葵さんに投票した方、挙手をお願いいたします。1、2、3、4、5、6票下ろしてください。畑野さんに投票された方、手を挙げてください。1票下ろしてください。野島健二さんに投票された方、手を挙げてください。1票ありがとうございます。下ろしてください。それでは野島さんと畑野さんはお席にお戻りください。本日投票の結果、人狼と疑われ追放されるのは葵翔太さんです。それではバラをテーブルの上に置いて扉の前までお進みください。どうするどうする、席開けてくれないよ。失礼します。優しい。では葵さん、皆様に最後の一言をお願いいたします。はい、村人の皆さん頑張ってください。それでは王国に恐ろしい夜がやってきます。泣いちゃうわ、泣いちゃうよバカ、もうなんか泣いちゃう。絵面的に彼を追放しちゃいけなかったんじゃないかって気がして。
はい、というわけで夜の時間になりました。さあ、この今幕の裏ではゲームマスターが登場いたしまして、人狼や能力者が行動を起こしている時ですね。さあ、人狼が誰かを指定している間にこの方を呼んでみましょう。葵さん、どうぞ。さあ、どうぞセンターの方へお越しください。はい。いや、初日に追放されてしまいましたね。ねえ、もうちょっと生き残れるかなって思ってたんですけどね。途中から完全に一人称が私ってなったんですけども。いや、もうなんて言うんですかね、こう頑張ってみんなのために一生懸命推理できたらなって思いながら喋ってはいたんですけど、そう、なんかこういろいろ発言するにもね、結構勇気がいるゲームですから、そうですよね。うん、まあそういう人が一人いてもいいんじゃないかなみたいなね。まあ葵さん自身もおっしゃってましたが、はい、決選投票3人上がった中にね、死ねないっていう人がいたから、そう、ちょっとね、そうです、不利なのかなっていうところはありましたもんね。そうですね。でも応援してます。お、素晴らしい。でもなんか昼の部を終えて、なんか皆さん結構、まあ、慣れたとは言いませんけど、でもなんか目の輝きがちょっと違いましたね。そうですね、ウキウキしてましたね、皆さん。すごい楽しそうにやっているので、今後どうなるのかなみたいな、ちょっと裏で楽しませていただこうかなって思います。はい、ここを独り占めして、はい、そして早速いろんなことを分かった状態でいろいろ楽しんだりとかもできますしね。あ、そうですね、ちょっと楽しませていただきます。はい、よろしくお願いします。あ、じゃあいろんなことを知る前に、現段階でこの人人狼じゃないかなって思ってる人とかっています？それはもう言ってもいいんですか？あ、全然言っても大丈夫ですよ。たっくんかななんて思ってます。お、なんかあれだけ気合が入っておりました。まあね、前回ちょっと早めにっていうこともあったんで、はい、ちょっと振りに行き過ぎてるかなっていうところも考えられるかな。なるほど。この、あ、何々さんはみたいな、何々さんどう思うのって、こう結構振り役にいったので、そこはちょっと行き過ぎてなくもないかな。人狼がちょっと誘導してるんじゃないかなっていう推理ですね。思ったりもします。じゃあ皆さん、この、葵さんの推理も参考にしながら、誰が人狼かというのね、皆さん誰も知りませんから、ね、葵さんが人狼かどうかも分かりませんからね。そうですよね。皆さんそれを参考にいろいろと推理していただければなと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。 ありがとうございます。大変、もう結構でもこれ、ここに一人で立つのは初日だけなので嬉しいです。そうなんですよ、ここまでね染まるのは今日だけです。めちゃくちゃ嬉しいです。この後ね、誰かが人狼に襲われているようですね。それでは続きを見てみましょう。王国に朝がやってきました。皆様目を開けてください。昨晩人狼によって襲撃されたのは、畑野渉さんです。畑野さん、扉の前までお進みください。畑野さんはもう一言も発することができません。それでは皆様、人狼バトル2日目、昼の議論を始めてください。惜しい人を亡くしました。まさか惜しい人、惜しい、ね、これはビジュアル的に惜しい人2人、そうね、取れ高のある人がね、本当に、ね、そうだね、本当になんか俺突然両サイド誰もいなくなっちゃったここに座った意味がなくなっちゃった。せっかく隣で畑野さんの顔が見れると思ったのに、ね、悲しいわ。あと葵くんは国民の心をつかむのがお上手ですねそうですね。でも畑野さんが言えない理由があるって言った矢先に今、うん、人狼に襲われちゃったじゃないですか、まあね、で、うん、ってことは預言者の可能性が高いってことですよね。預言者、ボディーガード、うん、でもボディーガードだったら守るはずじゃないですか。逆え、ボディーガードは自分のことを守れないもんね、うん、
ってことは本来の流れだったら、いやでももし鳩野さんが預言者だとしたら、うん、ボディーガードの人が絶対守られりません。そのそうだからだから不思議なのって言ったら、そうそうそう、それがすごい疑問なの。そうなの、誰を守ったのって。そっか、いやそうなの、鳩野がボディーガードだったっていう可能性ですよね。鳩野にも可能性も残ってるわけですね、うん、多分にあります。一番強いと思います、ね、あそっか、あそうか、ショックが大きいね、ショック大きい。なんかね、すごい楽しみが、この二人を中心にやっていこうと思ってたから、ね、あの顔が脳裏に焼き付いて、だって、うん、いや本当にとにかくなんで江口君はそんなに楽しそうなのかな。嬉しそうだね。絶好調ですか。いやなんかあのタイミングでやっぱり畑野さんをやるっていうのは、うん、相当なガチというか悪い、結構どっちにも転べたじゃないですか、畑野さんの存在って、うん、人狼としてはもしかしたら泳がせれば、うん、自分の気をもそらせられるし、うん、残しておきたいっていう風に考えそうだなって思うんですけど、それをやっぱり使わないでもう役職ですってこう言ってる人をやるってことはもうある意味やりにかかってるのかななんて。役職ですって言ってたの誰？畑野さんです。言ってたっけ？はい、特別な役職かどうかわかんないですけど、倒してほしくない理由があります。追放されてはならない理由がありますとは言ってます。あ、そうだそうだ、そこね、はいはい、うん、ね、もしかしたらガードがかかってるかもしれないリスクも犯して、うん、そうってことですよね、はい、うん、菅沼さん、マイクを、マイクをじゃないですか。いや、もう一個考えられるのはさ、そのいろいろ話してるけど、そのボディーガードとかなんか仮に初心者で間違えちゃって、本当は話を聞いてて畑野くんを守るべきが定説だったからおかしいって言ってんだもんね。いや可能性もあるよね、うん、そういうね。でもなんか他のところに言っちゃってっていうので、その話的にごちゃっとしてんのかなとも思ったから、もう一個の考え方的にね、んもう一個の考え方的に、いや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 、俺んまっともな話してると思わない？ええ、もう一個の考えって、ちょっと待って、ちょっと待って冷静になって、冷静になって早っ。ボディーガードは誰かをね、守れるけど、畑野くんが僕は何か役職ありますって言ってたのを、そのボディーガードの人はあんまりやったことない人で、本来だったらガチでやってる人とかだったらそこを狙うんだけど、そこを狙えなかったのかなとも思ったから、気づけずに、気づけずにってこと。そうそう、そういうパターンもあるとしたら、定説通りにっていうのもおかしい話なのかなと。すごい自分を弁護してるように聞こえるけど、いやでも狙った人はガチで狙ったんだと思うしっていう考え方もあるのかなと。杉山さんまだゼロことじゃないですか。僕この状態でどうやったら手がかりを得られるかなと思って、一個前の投票の時に僕はバラを畑野くんに渡したんですけど、最終的に葵くんに変えたんですよ。それは役職持ってるからっていうんで、あの段階では疑う要素がなかったので、とりあえず信じて葵くんに入れたんですけど、あの時畑野くんを指してたのってどの？あ、俺です、言った手前。あ、他には一人だけ、一人だけ、一人だけでした。以上です、はい、なるほど。ヒロ君は？いやー、僕は今の現状だと、今はもうすぐに渡そうと思ってるのはスガポン。ちょっと場を乱した感があるから、ね、動揺しちゃってるからそう思われちゃうのもそうかもしれないけど、うん、あとは、まあ、大地君は変わらずずっと思ってるけど、うん、えセーフティー、セーフティー、セーフティー。大地さん、昼に続いて国のためになることが出てこないですね。全然だ、本当に混乱させるだけになりそうだから。でも、まあ、スガポンが言ってること分かるんだけど、前にもね、収録でもやったし、昼の部もあったしっていう中で、みんな経験がそれなりにあるだろうなって思うから、正直自分でもそれはボディーガードだったら守るだろうなって思うんですよ。だからそれはちょっと、自分の判断としてはそうなかなか、ああそうねって思えないところがあるから、
っていう部分だけまでは考えたんですけど、そこからがな、まあすがぽんがそう言ったっていう可能性の一つとしてね。でも残り1分、人狼だったらそういうことを言う方がメリットある？ん？人狼、もし僕が人狼だったらそれを言うメリットってある？したらさも役職好きみたいな感じになるだったり、まあ何ひっちゃかめっちゃかにする係かもしれないけども、暴れん坊ですね、人狼が人狼がそれを言うメリットってあると思いませんか？人狼ではないから言えるんだけど。ひろきさん一番多分端で見てるのエグちゃんとひろきさんで、ひろきさんこっちから今見通し良くなった状態で、見通しが良くなったどうですか？言い方もちょっと失礼ですけど、すみません、はい、そうですね、まあ、話の流れ的にはっていうかね、パーソナルをさどうしても知ってるから、それに惑わされちゃうんだけど、そうですね、あの菅沼さんが、そんなに理論的に話すのって頑張ってるってことって思っちゃったりとかして、でもそれは殺されたくないから頑張るっていうことなんだけど、それでは議論時間終了です。投票の時間に移ります。皆様お一人ずつテーブルのバラを人狼と思う相手に渡してください。まあそうでしょうね、一番疑われてるもんな。私も多分この人が字だろうと思う、あ字だろうじゃない、あの人狼だと思う。あ字ではありますけどね、字持ちですけどね、これが痛かっただけなんですけどね。やっぱね大中さんダメよ。なんで？もうちょっと頑張ってもらわないと。ダメ出しじゃんこれ。いや違う、でも逆に言うとそれが出さないとボロが出ないから、うん、頑張ってみんなで頑張らないとやっぱり、うん、ああちょごめん、うん、この回ではノーマークだった人にちょっと言ってもいいですか？はい、最初に初日に戻ります。あの自己紹介、あの人狼ではありません言ってる時にトッシーが私は人狼、人間ではありませんという言い直しをしたんです。でその直後この人はメンタリズムの話をしだして、ケンジ君のここの話をしましたっていうことで、ちょっと思い当たる節があってつい脳裏をよぎってしまったのかなっていうふうに思いました。そのメンタルの部分でちょっと試しに、はい、いや、いや難しいですね。でも七から蘇ってからの行動がいまいちこう七から蘇った感が薄かったというか、こう力になる言葉がもっと欲しかったなみたいなところで。いや、はい。流れを見てきて今ちょっと気になったところがあったんですけど、さっき江口くんがなんか急にふって笑ったのも気になったはなったんですけど、ただそれ以上の理由がないので、今さっきお話しした通り1回前の投票の時に畑の句を指してたのがちょっと気になったので、ちょっとお話を聞いてみたいというのはあります、はい、僕は今2択で迷っているんですけど、まあ、散らすという意味も含め大中さん、いやーびっくり。すごい、今何票まだね入れてないんだけど、まあ多分ねここまでね俺頑張って生き残ったとしても人間だから多分夜殺されるような気もするんだよねっていうことも考えちゃうと自分で死ぬのもありなのかなと思うんだけど、一応こうして話を聞いて次の人につなげた方がいいのかなとは思います。はい、僕もまあこう人狼結構やってきてちょっとふと思ったのが、ちょっと僕とかスガポンって人狼に利用されやすい気がする。そうだね、なんかこううまくできない部分を生かしといてなんか混乱させるっていうのもあるのかなって気がすると、
なんか疑いはあるんだけど、なんか今入れきれないというか、うまくディベートっていうかできないんだよね。で今ね、人狼は粛々と行っているんじゃないかっていう気もするんですよ。それがね、引っかかるという意味では、僕が助かりたいかというとそうでもないので、ちょっとね、ひろきさんの一票という意味で、いや、ひろきさんのさっきのね、ご意見にという意味で、僕はもういっそ判断を仰いでもいいかもしれないって思った。それでは2日目の投票が終了いたしました。菅沼さんが2票、水島さんが2票、野島健二さんが2票、豊永さんが2票、そして高橋さんが1票、最多得票が2票で4名いらっしゃいます。皆さんその場にご起立いただき、最後の弁明をお願いいたします。お好きな方からどうぞ。僕は今この後投票する方のこう賢明な洞察っていうか、その推測に委ねたいと思ったのでこうしました。なので言うことはもうそれだけです。はい、難しいね、人狼は。なんか考えすぎちゃってもいけないんだなっていうのがね、分かって、俺はこの後殺されちゃうんだろうなって思うと、あんな発言しなきゃよかったなって今反省してるんですけど、まあでもね、ちょっとでもね、この思いがね、人間の皆さんに伝わっていただけたらと思います。はいはい、ですね、僕はさておきっていうのも変な話ですよ。スガポンのなんかテンションがいつもと全然違うんですよね。いつから違います？始まった時くらいか。本当ですか？眠いのかな。いやいや、だいぶ疲労は溜まってきてますけどでも変わってるつもりはないんだろうな。なんかテンションが違うなっていうのと、いつもこんなに真面目に喋ってたかなって、もういろいろね、もう一緒に20年ぐらいやっておりますから ね、 そうですね。まだこの仕事始める前から知ってる人間としてね、こうなんかちょっと違うなっていうところが気になるところと、で逆に言えばスガポンは僕のことをすごく分かってくれているから、なんで僕に渡したんだろうっていう疑問が散らすためですね誰でもよかったんですよ、その同じ人数になって話が聞けるから、ね、なんで僕を誰でもよかったんだよっていう、そういうやつですね。わかりましたそれが知りたかっただけです。はいはい、僕は、僕が投票したとき、大中さんに投票したとき、2票1票、2票1票でした。で僕がもし、人狼だとして、助かりたいと思ったら、すでに2票の人に入れてるはずです。その中で僕は、キム・ニーヤンの言葉を信じて、あえて散らすという意味も含め大中さんに投票しました。なので、僕は、人狼ではないということの少しでも証明になればなというふうに思います。僕は人狼ではありません。それでは4名様前にお進みください。残った皆様で一斉に投票していただきます。気持ちの決まった方は手を挙げてください。皆さんよろしいですね。それでは参ります。3、2、1、どうぞ。豊永さんに投票した方、挙手をお願いします。1票下ろしてください。野島健二さんに投票した方、挙手をお願いします。1票下ろしてください。水島さんに投票された方、挙手をお願いします。0票下ろしてください。菅沼さんに投票された方、挙手をお願いします。1、2、3票、ありがとうございます。下ろしてください。それでは菅沼さん以外はお席の方にお戻りください。本日投票によって人狼と疑われ追放されるのは菅沼久義さんです。バラを置いて扉の前にお進みください。すみません、菅沼さん。本当にね、
人狼って難しいなと思いました。もうね、身から出たサビとはまさにこのこと。もう生き残っている人間の皆さん、本当に頑張ってください。僕は後で謝ります。すいませんでした。ドア、ドア、あ、そうだ、開くんだ。あー、スガボさん、スガボー、あさん、それでは本日も恐ろしい夜がやってきます。スガポン、それではもうすでに追放されてしまった方々にも登場してもらいましょう。どうぞ。どうも。はい、どうも。さあ来ました、畑野さん。こんばんは。元気追放されました。良くも悪くもね、気が楽になりますね。気が楽、ね、いや、はい、昼に追放されてしまった菅沼さん、そして、はい、惜しくも初日の夜に追放されてしまった畑野さんです、はい、皆さん大きな拍手をお送りください。すいません、畑野渡です。はい、菅沼久志でございます。いや、下手くそなりに頑張ろうと思ったんですけども、気合が空回りしてしまいまして、はい、なんだかかんだかの結果になってしまいました。すいません、本当ね、悲しみですね。まあ、どうなるかわからないのがね、人狼ゲームですからね。はい、はい、ちなみに畑野さんは、皆さんのね、パンフレットをご覧になった方ってどのぐらいいらっしゃいますか。ありがとうございます。たくさんいらっしゃいますね。パンフレットにはね、たくさんアンケートの方載っているんですが、結構ね、今回キーパーソンとなるプレイヤー誰だろうっていう質問に畑野さんの名前を挙げてる方が本当にたくさんいらっしゃいまして、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。このような結果になってしまいまして、で、そうなんですよね、悔しいです ですね、やっぱりね。ただ詳細は言えませんが、昼の部の畑野さんすごかったです。本当に、まあ、夜も分からないよ、この後敗者復活戦があるからね。敗者復活戦、あれなかったっけ。それ楽しみですけど、っっこっちにな7人ぐらい集まったらまたカード配りますか。こっちで一回やりませんか。一回やりますか。こっち人数増えたらもう一回こっちで、ね、こっちでもう一回やりましょうよ。そのうち逆転するんで。そうね、はい、こっちでもう一回やりたいですね、本当ね。さあ、ちなみに皆さんは、まあ、夜に襲われた畑野さんは絶対人間ですけれども、はい、昼に追放された菅沼さんも葵さんも自分は人間だと主張するわけですね、はい、うん、さあ、もし仮にこの3人全員が人間の陣営だった場合、はい、今人狼2人と狂人が場に残っている。狂人というか裏切り者ですね、暴れん坊が残っていると。暴れん坊がね、うん、ごめんなさい、あれなんで暴れん坊が出てきたの。暴れん坊、いや、もう今も暴れん坊しか出てこない。裏切り者ですね。そうだ、裏切り者、うん、裏切るっていう言葉がちょっと嫌いだからかもしれないですね。なんかね、暴れてる感じはありますね。間違ってはいないんですね、です、表現としては。そうそうそう、はい、なので、現在生き残っている人数が8人。つまり人間は非常にピンチかもしれないということです。それでは気になる続き見てみましょう。頑張って応援してね、応援してね。それでは王国に朝がやってまいりました。皆様、目を開けてください。昨夜人狼によって襲撃されたのは豊永俊幸さんです。豊永さんはまず扉の前まで移動してください。豊永さんは人狼に襲われてしまったので一言も喋ることはできませんが、豊永さんはハンターの能力を持っています。本日生き残っているメンバーの中から一人道連れにする相手を選んでいただきます。さあ、豊永さん、誰にしますか。決戦投票まで残った中です。行きましょうか、大中さん。というわけで、ハンターの能力によって道連れにされたのは水島貴博さんです。扉の前までお進みください。もちろんすでに死んでしまっているので一言も話すことはできません。
それでは王子の皆様、3日目の会議を始めてください。さっき幕前で MC が人間の側がピンチかもしれないっていう発言をしてたんだけど、どういうことだと思う？チラッと聞こえましたね。わかんない。要は前のラインナップの人がみんな人間側だった場合ピンチですねっていうことはありますね。そろそろ役職の人言った方がいいかな。予言師ね、活躍するターンだと思います。そろそろ出た方がいいのか出ない方がいいのか。いや、ここはもうある意味今夜が一番、今夜が一番重要なんですよ。言わない。今夜が一番、まあ、だからもしいらっしゃるんだったら出ていただいた方が、あの白く見れるというか仲間が、っていうのはありますね。ただもしあの占った方々がことごとくいなくなってるんだとしたら、その情報はあの、まあ、いくらでも言えるんで、偽ったとしても、もし残ってる人を見たとして仲間になれる人がいるんだったら結託した方がいいかもしれないですね。これはだから、そのじゃ仮に生き延びてたとして、はい、死にやってる占った人がみんな追放されちゃってるんだったら、はい、言うメリットは薄いなってことだよね。ない。もしくは本当に最後の最後言うかしかないですね。そうか、そう、一人でも多く疑われないためにとか、っていうのはありますね。誰もいない。やっぱ俺一人でいるからかな、みんなが俺のことを見ている気がする。まあやっぱり端っこだからっていうのもありますけれども、すっかりいなくなっちゃいます。これはいるなら出よ。最悪の事態になっている可能性はありますよ。いるなら出よ。ちなみにさっきの、投票は誰に投票した？あ、ごめん、俺はトッシーでした。ん、まあ、一人でね。一回前のは指差し、うん、指差しはトッシーだった。だからことごとく俺は人間を選んでしまっていた。でも一個弁明させて。杉山さんにバラを渡された時に言われた理由がなんだっけ。1個前の投票の時にそうバラを渡される、僕にはバラを渡しましたよね。うん、畑野くんを選んだのが一人だったから。そうそう、それはあのやなんだ、消されてはいけない理由があると言ったあれが、ごめんちょっとあのその前のドラマの流れから引きずっちゃってて、彼があまたあの姫様たちを救うためにこの国を守るために的なことを言うなと思ったら言ったってなったんですよ。嘘。やべえ。でもね、少数派を指すよね。マイノリティな感じで少数だよね、いつも。マイノリティですね。そうですね。うん。みんなが指してるのじゃなくて一人で指しちゃうことが多いよね。そうですね。まあ結構今までで言うと畑野さんと、そして豊永さんとっていうところで、確かに怪しい選択はしてるんですね。でもそこまであからさまかっていうのも気になるけどね。もしでもここで占い師が出てこないとなれば、そうですね、いいよ。あ、でもがきっともうボディーガード消えてるよね、多分ことごとく。どっちかもういないかもしれないね。なんか他に材料とかある気村君的に。いや、僕はね、そのね、やっぱりもうこの投票しかないなと思ってて、で選んでたのが、例えば今正直 Q ちゃんがどっちだったかは、まあ、確実なところはわからない、だけど、人間だった人を選んでるっていうところはもうどう考えても、ね、この状況ではネックにしかならないんですよね。もし僕が人狼だとすればそんな愚かなことはしないと思うんだ。人狼を指すってことですか？人間をわざわざ一人になってまで指す？あ、それだって、そう、それはちょっと思った、さっきね言ったよね。ただ一人になったってのは結果同時にどんで分かったことだから、そうそうそう、あ、そうかそうか、そうだね、そうかそうか。確かに。そうだわ。何回やん。ケンジさんどうですか？全然分かんない。ここもでもみんな信じたいけど、今回は信じることをテーマにと思ってるんですけど、そうです、ね、だんだんこう全員怪しい。さすがにケンジも怪しくなってきてるからね。危ぶまれてますよね、ケンジさんは。ここまで結構ことごとく生き残ってきましたけれども、そう、ずっと決戦でいろんな目にさらされてきてたわけじゃないですか。うん、今のところこの中で一番誰が信用できますか？
この中で信用できる人そんなもんいるわけないじゃないですか。正解。兄弟の絆崩れさした。もう兄弟だって始めとき助けてくれなかったもん。現状出ている状況だけだとその高橋さんへの疑念がまだ残っているということがあるのと、うん、あとはさっき野次健さん一回投票に出たけどでもそんなに票集めなかったってことなんですよね。あとはちょっとクスッと笑ったのが気になってるっていうぐらいな感じで、うん、あとだから今木村君に聞いたみたいに材料が乏しいからどうしたもんかなっていう。そう、乏しい材料が、うん、僕ずっと疑ってる人が出てこれ来ればね、うん、確かにでも残ってればそ う, ね、そうですよね、出てきてくるはずですもんね。出てこないっていうことを人狼は多分しめしめと思っていて、だから語りもしないわけだ、うん、語る必要もない。だから占い師はもういないんだな、きっと。勝手に時が過ぎれば儲け、丸儲けですもんね、人狼としては。それでは投票の時間に移ります。お一人様一本ずつ人狼だと思う方にバラを渡してください。じゃあもう場がちょっと止まっちゃってるんで、僕は自分で言った通りひろきさんに渡します。これでしょうがない、皆さんどうするか。うん、僕も同じくですね、ひろきくんの、はい、うん、しょうがないしょうがない、うん、どうしようか。現状でいくとそういうチョイスしかなくなっちゃうんですよね。うん、はい、あ、そうですか。僕は疑うんじゃない、確かめ合うんです。意味わかんない。王子の皆様にお知らせします。何ですか。水島様のバラがそのまま置いてあるので残り3本ありますが、投票してない方はあと2人という状況です、はい、じゃあもうこれ僕無条件で行く、この人にあげるしかないんですよ。だから残りの人もぜひ投票してください。ラスト。僕は人間です。2本。でも残したところで今僕本当に疑わしい部分が全くないので、なんならその言葉も聞く時間がもったいない。行くしかない、行くしかない。全ての投票が終わりました。野島博文さん2票、高橋博樹さん4票。いっぱい取れた。というわけで本日の投票の結果、人狼と疑われ追放されるのは高橋ひろきさんです。バラを置いて扉の前にお進みください。それでは皆様に最後の一言をお願いします。頑張ってくださいね。僕は人間、役職なしの人間でした。それでは今日も恐ろしい夜がやってきます。やってくるんかい。さあ3日目の夜でございます。3日目の夜ということは、昨日も言った通りもしかしたらちょっとピンチになるかもしれないというわけですね。まあ僕は中身を知らないのでどうなるか分かりません。それでは追放された方呼んでみましょう。どうぞ。バキュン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 。おっと、バキュンバキュン。ハンターカップルが登場しましたね。せっかくですから真ん中の方にね、あの新参者は真ん中に来てください。すいません、新参者は、ね、新しい方がね、はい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 。な、一気に増えたな。そうですね、すごいですね。今、2の、4の6人、
6人いますね。じゃあこっちで人狼やりましょう、ね、やりますか。そうしますこっちまでやりましょう。昨日も言ってたんですよ。やりましょう。ついに逆転しましたから中の人数は。では変態の方目を開けてください。変態の方目を開けてください。我こそは変態だと我こそは変態だと思う人よし、じゃあ皆さんに色で判断してもらえますか。本物の変態は誰かを、本物の変態は誰か、はい、めっちゃピンク多いな。いやもう結構ピンクと赤とピンクがデッドヒートだねこれね。結構ありますね。俺あ、そう。いやさあここまで来たということはですね、はいはい、昨日も言った通りもしかしたら決着がつく可能性がある日、というわけですね、はい、どうなるんでしょうかね。ドキドキですね。あ、そうだ、これ聞いてみたかったんですよ。豊永さん、なんで水島さん、はい、選んだんですか。水島さんですか、はい、水島さんすら言えなくなってましたけど。さあ誰か食べられてしまいましたね。はい、それではちょっと待って、あのね、DVD の時に一緒にはけたからです。そうです。同じようにハンターではけたからです。それは言ってましたよね。懐かしい、はい、懐かしい感じ。戻ってきて、全然話せなかった。どうなるんだ。王国に朝がやってきました。皆様目を開けてください。目を開けてください。昨夜人狼に襲撃された方をお教えします。人狼に襲撃されたのは野島健二さんです。扉の前にお進みください。一言も喋ることはできません。それでは王子の皆様、四日目の議論を開始する必要はございません。ここには人狼に対抗するだけの王子はもう残っていません。今回の人狼バトル夜の部は人狼の勝利です。改めて勝利陣営をお知らせいたします。人狼は杉山さん、野島博文さん、そして裏切り者の木村良平さんです。いい仕事してた。いや皆さん、めちゃくちゃ面白い戦いでした。危惧していたことが起きましたね。まさか人狼陣営すべて生き残っての勝利、見事あっぱれというほかありません。それではここまで追放されてしまった皆様もステージに呼んでみましょう。どうぞ。いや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 い嘘でしょ。分かるわけないよ。いや、マジか。杉山さんはひょっとしてたと思ってたんだけど、あ、そうこんなことってあるの。さあ、それでは改めまして、左端の江口さんから、役職の発表をお願いいたします。ん、なん、人間ですよ。ごめん、めっちゃ疑ってたわ。ごめん、俺もめっちゃ疑ってた。そう、裏ではね、裏ではね、疑われてた。みんな言ってくんだと思って。今余裕ぶっこいてますよ、あの人みたいな。ごめん、違う、あいつ役職やるときは必ず何かリードしようとするけど、解説してたもん、今日。あー、そうなんだ。さあ、そして続いて菅沼さんは。はい、私はですね、愛する波多野くんを守ることができなかったヘナチョコボディーガードでございました。すみません、だから野次さんが言ったことはその通りだったの。まるで君がボディーガードみたいだねっていうね、すいませんでした、本当に。
さあそして木村さんは、はい、僕は裏切り者だよ、ごめんね。裏切り者だ、裏切り者だったんだ。裏切り者か。そしてそして、はい、杉山です。人狼でした。うわ。そしてお隣も、はい、実はめちゃめちゃ緊張しました。人狼でした。うわー、すげえ。さあ最初の国民の声でめちゃくちゃ疑われてました、水島さんは誤射された人間です。悲しいですね。さあ最後に襲われてしまった野島健二さん。はい、普通の弟です。人間です。さあそして畑野さんが、はい、予言者でした。すいません。やっぱそうか。もう絶対に死ねないと思って、もう気合が空回りしちゃってすいませんでした。本当にもう江口君に言われて、ああ死んじゃうと思って、もうそれでテンパっちゃってすいません。守ってももらえませんでした。そのまま行ってしまいました。悲しい。すいません、あまりのテンパりで申し訳ありません。さあ続いて豊中さんは、はい、爆笑してばかりもいられません。狼を射止めようとして大きい人を誤射しました。ハンターです。そしてそして葵さんは、はい、ただ生き残りたいだけのわがままプリンスでした。そして最後標的にされてしまった高橋さんが、あそこまで残れれば満足です。人間でした。はい、といった内容でございました。さあちょっと初日からね、ゲームの方を振り返っていきたいと思うんですけれども、初日は結構情報が少ない中でね、まあオセロの話で盛り上がったりとかもあったのでそうなんですよ。情報が少ない中で投票が始まり、3票の人が3人、それが野島健二さんと、畑野さんと葵さんとなりまして、畑野さんがね、どうしても死ねないと力強く訴えたところ、はい、ちょっとメッセージを残したつもりだったんですが、そしたら葵さんが追放されてしまいまして、うん、その夜畑野さんも追放されてしまうという悲しい。ちなみにこの時ボディーガードの菅沼さんはどこを、やっぱりね、両兵守っちゃうんです。優しい。結果ね、味方であってほしいと思っちゃうんだよ。残念ながら敵を守ってしまって一番の味方を失ってしまうという悲しい結果となってしまいました。さあ初日の夜に予言者を失うというなかなか厳しいスタートだったんですが、その次の日もう、あ、なかなか情報が少ない中、なんと4人の決選投票、2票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 と4人の決選投票になりまして、ここに上がったのが、野島健二さんと水島さんに豊永さんに、菅沼さんという4人ですね、はい、そして菅沼さんが誰も守れないまま、はい、自業自得でございます。残念ながら追放されてしまったと、はい、うわ。そしてその日の夜にいなくなったのが豊永さん、ハンターの豊永さんですね、はいはい、いや、勢いようと、いや、もう本当キム兄やんにもうまんまとやられましたね。キム兄やんのあの大中さんへのアプローチで、あ、キム兄やん余裕あんな今日今回と思って、ってことは人間だなって思って、よし信じようって思った。まさかの大樹さんと2人で仲良く天国の扉をちょっとくぐってしまいました。人間が2人、ね、ある意味美しい光景かもしれませんね。2人とも人間ですからね、大樹さんの手は温かかったです。なんか来世でも巡り上げるような気がします、ね、そうですね、はい、来世でも会いましょうね。会いましょう、はい、でまた俺を撃ってくれ。かっこいい。そしてそして3日目になりますと、今度は初めて決選投票にならず、4票を集めた高橋さんが最後追放され、しょうがないですね、あの完全にそこまでの流れが僕がミスってはいただけだったんですけど、うまく人狼に突き込まれました。いや、でも人狼の襲撃先もね非常にうまくて、その人間だと確定させること、高橋さんが投票した人を人間だと確定させることによってあの議論をね出すことができますから、はい、しかも人狼が2人生き残ってる状況だったらなかなかね厳しい状況だったと思います、うん、さあここでですね振り返ってみるとですね、初日から決選投票に上がっていた野島健二さん、そして畑野さん、葵さん、野島健二さんは2回上がってるんですけれども、水島さんに豊永さんに菅沼さん、はい、全員いなくなってますね。決選投票に上がる人全員いなくなってます。あ、夜に襲われたり
ハンターに打ち越されたり、いろんなところで全員いなくなってると。結局疑いは晴れないってことですね。そうですね、一回その目で見られるとね。そうなんですよ、怖いですね。なかなか難しいところでございます。まあそういう難しいゲーム、なんとか最後まで力を使用しまして、見事人狼勝利となりました。いや、お見事、大きな拍手を。すごかった、すごかったけど、俺がずっと決戦投票でもギリギリまで生きてたのは、俺は利用されたんだなって。その通り。うわーうわー、もう絶対ヒロなんか信じないからまた、あーすげえ、これもね、メッセで兄弟喧嘩始めた完全なカードの運ですよね。野次健さんがね、はけた後ね、すぐプイって座ったからねあんなにやってたのに、はい、終わり、はい、終わり、プイってやってひどい勢いあってバウンドしてたからこれすごい、めちゃめちゃスケールの大きい兄弟喧嘩を見た気がしました、ね、確かにもう信じません。仲良くしてください。仲良くして、さ、時の運ですから、カードに関しては本当に。さあ、というわけで今回人狼勝利で終わることとなりました。皆様に今一度大きな拍手をお送りください。それでは皆さん、どうぞステージの前にお越しください。はい、さあ、それでは改めまして、皆様から一言ご挨拶をいただきたいと思います。それでは葵さんから順番にお願いします。はい、皆様、今日はここまで遊びに来てくださって本当にありがとうございます。昼と夜ととても楽しい時間が過ごせました。まだ人狼バトル出たいななんて自分的には病みつきになってます。また皆さんの前でできるように、またこれからも人狼バトルよろしくお願いいたします。ありがとうございました。よ、さあ、続いて江口さん、お願いします。はい、江口孝也です。本日はお越しいただきまして誠にありがとうございました。いや、誰よりも人狼楽しんだ立ち位置だと思う。最後の最後で3人残るってあります？え、ちょっと分かったよみたいな人いる？結構これ難しいよね。あー、でも、あ、当たってた方こんなにたくさん。最後僕がひろきさんにこう渡しましたけど、どちらにせよ決戦投票でももう積んでたって話ですよね。でもあの時点でもうすでに追い込まれてたっていうのが本当に怖えなっていう、まあ、でもそこが人狼の面白さというか、はい、これからもあの人狼ゲーム楽しんでいきたいと思います。本当にありがとうございました。さあ、続いて木村さん、お願いします。はい、皆さん今日はありがとうございました。わあ、紫にしてくれてありがとうございます。とても綺麗ですね。こんな大きなね、人狼ゲームなかなかできることじゃないなと思うんですけど、やっぱり DVD をちょっとね、だいぶ前から作ってきて、イベントなんかもやりたりして、ちょっとずつちょっとずつ皆さんがこう遊びに来てくれたり、パッケージ買ってくださったりして楽しんでくださったおかげです。ここまで大きくしてくれて本当にありがとうございます。そして最後に気持ちいい思いをさせてくれて本当にありがとうございます。また人狼ゲームでお会いしましょう。ありがとうございました。それでは菅沼さん、お願いします。はい、本日はね、昼夜ともありがとうございました。本当にね、疑われるのをこう弁解するっていうのにはエネルギーがいるんだなというのをね、普段あんまりなんかこう疑われるということがないの人間なので、はい、しとくもう弁解すればするほどそれって疑われるんだなというね、あの人生の勉強にもなりましたんで、次こそはね、畑野くんを守れる、あ、もうラストだったんだっけ、はい、まあプライベートで守っていけたらと思います。ありがとうございました。はい、では杉山さん、お願いします。はい、ご来場いただきました皆さん、本当にありがとうございます。ひとえにこうこんな大きな会場で皆さんの前で人狼ゲームができたということをとても楽しく嬉しく思っております。もうね、見ていただいて分かる通り皆さんすごい感の鋭い方ばかりなので、もう2回目は負けないようにと思ったんですけど、そもそも1回目僕人狼をやらせていただいて、もうさすがに嘘つくのきついし、ね、大変だから次は人間がいいななんて言いながらカード引いたら、何の因果かまた人狼っていうおうっと思いながら、ただまあ出させていただく以上は目いっぱい頑張って盛り上げようと思って頑張らせていただきました。また、出演者の皆さんと一緒に皆さんの前でこういう形で人狼ができたらいいなと思っております。これからも人狼ゲームを応援してください。よろしくお願いします。ありがとうございました。それでは続いて高橋さん、お願いします。はい、皆さんお越しいただきましてありがとうございます。このクッソ熱い中ねえ
本当にありがとうございます。こうやってあの皆さんが応援してくださっているので、僕たちが舞台上の上でとっても楽しめるというこういう仕組みになっております。で僕たちが楽しんでる姿を見て、皆さんはもっと楽しんじゃうというこういうね、素敵な機会またできたらいいなというふうに思ってます。あと最後にあの一つごめんなさい、夜の会でですねお客さんと一緒に考えるっていうコーナー誰も使わないという、大丈夫です、夜の時間にやっときました。あ夜の時間にやっときましたんで、あの、幕前で、幕前で、ああそうでございますか、あ、はい、あのそっちで変態人狼っていうのは、変態人狼ですか、そうだ、そうだ、やりましたね、はい、やりました、そうだね、誰が一番変態だと思うか、かろしてやった、まあ丸く収まったということで、はい、次の機会がありましたらまたよろしくお願いします、ありがとうございました。それでは豊永さんお願いします。はい、本日お越しいただきまして本当にどうもありがとうございました。人狼バトルでこう人狼をね皆さんとやらせていただくと毎回お話をいただくと、うわやべマジかよやだなって一瞬思うんですよ。でもいざこうやってステージ上に立ってやらせていただくと、なんか終わった後にまた次いつやんのみたいな気持ちになるんですよね。それがまた人狼ゲームの面白さそして魅力なんじゃないかなというふうに思いますし、こうやって諸先輩方と一緒にねこうやっていろんなこう会話を繰り広げることができるっていうのは個人的に役者としても楽屋とかでねすごくお話がさせていただける機会がいただけるのも本当にありがたいなというふうに思いますし、おそらく会場でこうやって人狼ゲーム見てくださってる皆様もこれを見てもしかしたらうずうずしてる方もいるんじゃないですか。人狼ゲーム面白そうだななんて思ってる方もいらっしゃるんではないかなというふうに思います。ぜひね一人だからできないよっていう人は帰りに隣の人とかにやってきます帰りみたいなお誘い合わせの上人狼ゲーム楽しんでみてください、本日は本当にどうもありがとうございました。それでは続いて野島健二さんお願いします。はい、どうも皆さん本日はありがとうございます。ありがとうございます。お、色が変わりました。確かにちょっとねこのいろんな色がある中で僕のこの微妙な色合いありがとうございます。すごくなんか人狼ゲーム確かにこうね先ほども豊永さんおっしゃってたようにこう始まるまではうわどんな役職があるんだろうってドキドキすることの方が楽しみより上なんですけど、いざ始まってみるとすごく楽しくてね、今回はですねちょっと新しいタイプの兄弟喧嘩を見ることになったんですけど、人を信じるということの大切さを皆さんに伝えようと思って、頑張ってきたんですが、でも信じた結果がそれなんですもんね。結果ね、結果人を信じるというものがこういう結果を生むという教訓というものを皆さんに植え付けるという、こういう形になってしまいました。またでもねぜひチャンスがあればそれを払拭してまた新しいタイプの、弟が兄を超える瞬間ってものをね皆さんに見ていただきたいなと思いますので、また機会がありましたらぜひぜひ応援ください。本日は本当にありがとうございました。それでは野島博文さんお願いします。はい、兄の野島博文です。皆さんお疲れ様でした。ね、人狼バトルやると人間不死に、ね、なりそうになるんですが、まさか兄弟の中にヒビが入るとは思いませんでした兄弟の間にヒビを作ってまで勝とうと思ってしまうね、この人狼ゲームの人狼の役の恐ろしさ引きたくなかったんですけど、うまく弟を利用させていただきました。そしてですね、ね、これまたね DVD でね見るとね何が違うって、最初からね人狼が分かっている状態で見るのもまた絶対にめちゃくちゃ面白いと思うんで、あいつこんなこと言ってたんだ人狼なのにっていうのは、まあ僕が言ってることとかも全部バレちゃうわけですけど、そういうの面白いと思うんでぜひぜひね、今回見た方もぜひ改めて見ていただきたいと思います。今日は本日はありがとうございました。それでは畑野さんお願いします。はい、畑野渡です。皆さん今日は楽しんでいただけましたか。ありがとうございます。この仕事を受けた時にマネージャーと、もう本当にこの人狼ゲームのことを考えるだけでも胃がキリキリしてしまってですね、あ今日という日が来てしまったなんて思ってたんですけども、こう実際ゲームを通して、まあ、それこそねその兄弟間の信じることの大切さとか、あと実はこれ楽屋でねこのカードが配られるんですけども、配られる前誰も人狼を引きたくないんですよ。でもそのなんか俺は
人狼なんかに生まれたくなかったっていう思いみたいなのも今なんかお兄さんから聞いて、そのゲームの奥深さというかストーリーの奥深さをひしひしと感じております。でも本当に下手くそなもんですからご迷惑をおかけしちゃったかなとも思ったんですけども、なんかもう本当今日で終わりって思ってたんです。あのマネージャーにももう二度とやりたくありませんって言ってたんですけども、またもしこんな下手くそでもよかったら使っていただければまたやりたいと思います。現地が守る、次守るから、やっぱなんかね、リベンジくれ。ちょっと最後ね、次守るから、ちょっと悔いが残ったので、俺にももっと近くで畑野さんの顔見せて、はい、本当に皆さん本当応援ありがとうございました。ありがとうございました。嬉しい現地が取れました。さあそれでは最後水島さんお願いします。今日はどうもありがとうございます。ここに来て、そういえば、そういえばいた。訳さなきゃいけないんだから自分でやってピピピピピピピってやったよね。はい、今日はですね、本当に人狼の難しさというか、なんかもう本当に僕は畑野くんと本当に同じくらい結構臆病にやっていて、やっぱり僕自分がね本当に機能しないんですよね、なかなかね。だからなんかここぞって時に、あ、これに気づいたっていうのをいつかやりたいですね、なんかね、うん、そういう思いをしたいと思うんですけれども、本当にじゃあ畑野くんと僕でこうね2人で人狼練習して、はい、2人でさあどっちが人狼、なんでやるんですか。自分以外は人狼、人狼いるのかないないのかなみたいな話になるかもしれませんね。人狼だろ、よちょよちょよっていうのを、すいません、どなたか何人か手伝ってあげてもらってもいいですか、あの2人に。すいません、あの本当にやっぱり今回この裏切り者ね、良平が やって、あ、こういう立ち回りなんだなっていうのをすごい改めてよく分かった。裏切り者ぴったりだね、素晴らしかった。なんかね、褒めてますよね、すげえ褒めてる、褒めてますよ、すげえ褒めてる、すげえ役者だなって思ったんで、そういう部分のね、やっぱ我々はね、そういう仕事からっていうのもあって、すごい人たちがやっぱ人狼強いんだなっていうのを改めて感じたんで、そこをね頑張っていけたらなとこれからも思っておりますので、今日は、お暑い中どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは皆様、改めて本日戦った11人全員に今日一番の拍手をお送りください。どうもありがとうございました。ありがとうございます。もう本当に皆様の応援あっての人狼バトルでございます。ありがとうございました。もうこのイベントね、あのアニメイトから始まりまして3回目で幕張メッセでございますから、本当に皆様の力のおかげでございます。本当にありがとうございます。それでは名残惜しいですが、人狼バトルライズ&ザ・トゥルース以上で終了とさせていただきます。この後がちゃんとしたお辞儀だったんですね、ごめんなさい。そうなんです、はい、今終わる感じになりましたけど、僕ら今終わったと思って、明けようなんかうわーってやっちゃったんです、すいません、そうなんです、すいません、すいません、はい、何度でもお礼しましょう、何度でも ね、何度でももちろんです、はい、それでは改めまして、本日は皆様たくさんのご来場、そしてたくさんのご声援、誠にありがとうございました。ありがとうございました。